炎術討伐の命を受けた劉備は力戦し、炎術軍を撃破する。弱体化した炎術はもはや曹操の敵ではなく、あっけなく滅びた。そして劉備が突如反旗を翻した。曹操は大軍をもって劉備軍を完膚なきまでに叩きのめす。なすべきものも見えず陣を掲げる劉備は乱を呼ぶ存在に過ぎぬ。曹操の意志を体現したような猛攻の前に劉備軍は崩壊。劉備は再び流浪の身となった。この激戦で一人の将が曹操に下る。義と勇、礼と知を兼ね備えた豪将関羽である。曹操は以前より欲していたこの男を得て喜び、側近として扱う。ここに至り曹操は旧友袁紹との決戦に臨む。彼は満を持して決戦の地関都に軍勢を進めた。曹操と袁紹、天下分け目の対戦、ここに開幕。まあ、取るべき策は明白。白馬遠心におとりを置いて陽動、その後に格好撃破。兵多くとも優柔不断で上辺を気にする一昔前の兵。遠心が曹操殿の言う通りの人物なら、これでおしまい。しかし、このおとりこそが問題であろう。敵は数で勝るゆえ、些細なおとりなど滋賀にもかけぬ。ははは、いい着眼点だね。曹操殿が夢中になるのもうなずける。申し訳ござらん、確証の身で出過ぎたまで。父よ、ならばあなたが行くしかあるまい。わしがおとりか。素晴らしいね、葬儀だな。さすがは曹操殿の息子だ。曹操殿は極上の餌。白馬遠心両方の敵を引きつけられる。そこで曹操殿には中央に進軍してもらう。その間に俺たちが白馬と遠心を括弧に叩く。後中央の敵を攻撃すれば、敵の戦力を分散させられるというわけか。その通り。曹丕殿と俺は遠心から攻める。関羽殿、白馬は頼みましたよ。承知した。いいだろう。各お前の希望を見せるがいい。もうたけ、この戦に勝った者が中原の覇者となろう。あの大軍を破れればの話だがな。父よ、あなたともあろう方がおじけづかれたか。ふん、このわしが餌となるのだ。炎症ごときたやすく釣れよ。お父上をおとりにとは、いやはや曹丕殿も大したお方だ。兄者、ご無事であろうか。
炎章は曹操様の旧友ですが、戦うということは友情などないのでしょう。敵の軍勢は強大、さらなる援軍もいずれ到着しましょう。しかし数では劣れども、将の器はこちらが上。おのおのが力を尽くせば勝利は得られましょう。進軍を始める。敵の増援が来ぬうちにな。はっ。そう気取ろう。この策に焦りは禁物。仕掛けるのは敵が餌に食いついてからだ。白馬の連中とも足並みを揃えたい。戦場を広く見つつ遠心を目指すとしましょう。この先は危険の匂いがするね。少し濡れるが勢い通った方がいいでしょう。策なのかな。あまりに稚拙だね。またしたここで敵に襲われようとは。劉備か、まさか生きていたとは。総理殿、関羽殿には内緒だよ。今関羽殿に出奔されたら大損害だな。みんな、ここは一度下がろう。後方で補給を受け、体勢を立て直すのだ。悪魔の連中もうまくやったな。攻撃は大成功、敵は大慌てだよ。これで頭を冷やせ。おうろ、士官はやったか。わしも息子に遅れを取るわけにはいかん。気な臭いね。こういう時は警戒しておくに限る。どけどけどけ。そうそう、なんぞこの文集が討ち取ってくれる。勢い込んだ輩がいるな。己が分際をわきまえさせている。敵のすべてを切り伏せん。さすがさすが、大変なご活躍。こちらもおこぼれを頂戴したいですよ。
素晴らしい戦ぶり。よし、我らも武名を上げるぞ。こう焦ったわ。殿が率いる大軍が来れば、貴様らなど遅れは取れぬ。拙者らも続くぞ。素晴らしい戦ぶり。よし、我らも武名を上げるぞ。曹操殿、戦果はもう十分です。関都城まで戻り決戦に備えるとしましょう。よかろう、全軍撤退だ。曹操を討つのはこの顔料よ。さあ子供は引っ込んでおれ。曹操、覚悟しろ。攻めかかれ。武をもって鋭利な矛となるのだ。描いた通りに全てがハマった快感。これだから策を巡らすのはやめられない。敵の援軍が到着した模様です。曹操を撃て。存外やりおる。だが無駄よ。すでに殿が率いる大軍が来ておる。敵将討ち取ったり。これで頭を増やせ。さて、遠家ご自慢の将は潰した。これで敵軍の指揮系統は乱れるだろう。まだ歩兵を隠していたが、敵はしつこいね。拙者、活を入れられた思いでござる。伝令、敵の援軍が到着した模様です。面白くなってきたじゃないか。伝令、武装より巨勇様が投降してまいりました。それはいい。そうそうだな、きっと面白い話が聞けますよ。巨勇を呼べ。